どうも、猫スタイルです。今日は、コラボです。で、コラボする相手が、もともと僕がハーレムに入った時に僕が所属しているチームリーダーとしてお世話になった柚木優也さん、うちの KG プロデュースの社長さんですね。その人と、今日はコラボして、まあ、その人今2店舗持ってるんですけど、新店舗を作るにあたって、まあ、いろいろアドバイス聞けたらいいなと思うんで、行きましょう。僕、もともとハーレムに1年ぐらい所属してたんですよね。で、その時チームリーダーとして、まあ、お世話になってて、その後、ゆうさんがその新店舗を出す時にそこに一緒にオープニングメンバーで僕は行ったんですよ。で、まあ、初1000万だったり、そのお店でナンバーワンだったりとか、なんかいろいろ経験させてもらってて、一回ホスト辞めちゃったんですけど、僕は。で、その後またホスト戻る時にも、快く、まあ、なんかハーレムでやるのも応援してくれてみたいな。今でも結構すごいなんか仲良くしてもらさせてもらってて、なんかたまにご飯とかも一緒に行くんですけど。一世 YouTube 撮ってる。ちょ、あーって恥ずかしいな。俺今僕がゆうさんのとこいるときに誘った地元の友達なんですよ。あ、どうも。え、一世です。一世です。で、恥ずかしい。まだ働いてるんですよ、そこで。本当にマジの地元の友達で、マジです。超イケイケの格闘家です。覚えておいてください。じゃ今度ご飯行こう。行きましょう。うん、じゃあね。唯一心辞めるとき心苦しかったのだから、あの一世がまだいて辞めちゃったことぐらいですかね。ダイヤさんにとって、うん、ゆずきさんってどんな人？なんか先輩って感じですよ、僕からしたら。あんまなんか先輩って先輩そんないないんで。ここです、ファースト。おい、ファースト待って、いるかな。ファースト行ってくださいって何も言ってないんですよ。なんか3階か、あ、違う、4階か。でも拡大移転しちゃってて、僕が働いてた時のお店とか場所と違うんですよ。で、同業で何回か来させてもらったことあるぐらいで、働いたことはないんですよね。あ、なんか気まずいな。まあ、ほぼ知らない人たちなんで。西に来たのぐらいのテンションがあるね。こうですね。ゆうさんいます？あ、オーバーの方に。オーバーの方行っちゃったんですか？はい、マジですか？お疲れ様です。お疲れ様です。オーバーってどこにあるの？オーバー、区役所通りの、あ、区役所、中のミニストップの斜め前です。今オーバーに行って、僕が働いてた時と時にか、なんか軽く被ってた従業員とかもいて、ちょっとコミュニケーション取らせてもらって、ゆえさんはオーバーにいるらしいのでオーバーに行きます。すごいですよね、2年でもう1店舗出すって本当すごくないですか。 KG の社長としても経営力が高いというか、なんていうか、いや、すごいですよ。だって自分で新店出して2年で社長っていう枠になるってマジすごいですね。だって天音さんとか、はい、ランさんとかも結構長い、ね、そうですね。10年とか10年以上多分やってるんじゃないですかね。ゆうやさん、何がすごいって1億円とかこう売ったことはないみたいなんですけど、6年連続年間ランキング入ってるんですよ、はい、マジすごいですよね。僕1億売ったんですけど、まあ、去年しかまだ入ってないんで、今年もちょっと今厳しいところにいるんで、いや6年ってマジすげえなって感じです。だし、なんかシンプルに男としてなんか多分尊敬できる部分がかなりあるんですよね。だからなんか多分後輩の子たちもついていこうって感じで人が集まってくるのかなってイメージです。初めて行きます、僕オーバー。年明けぐらいにできたんでまだ1年経ってないんじゃないですかね。あ、あった。ここです、オーバー。あ、ここ、俺分かんなかった。違う、こっちに入ろうとしてた。危ない。じゃあ行きます。お疲れ様です。よろしくお願いします。道場破りに来ました。お願いします。お願いします。おはようございます。はい、じゃあオーバーについて、ゆうやさんと、コラボしていきたいと思います。はい、
はじめまして、ファーストオーバー社長、柚木優也です。よろしくお願いします。お願いします。年齢も同じなんですけど、大大大先輩で、すごいっていうのはなんかあの僕が歩いてる道中に言ってきました。はい、まあ、プレイヤーってなんですかね、まあ、自分が頑張れば何とかなるじゃないですか、うんうんうん、お店ってそうじゃないじゃないですか。あ、まあ全然違うね、はい、それは。まあ、今の優也さんのノウハウあった上で、進展をやるなら、どういう感じでやるかなと、今俺が進展出すとしたらってこと、はい、例えばその環境も違うじゃないですか、僕のネクストの環境って、わりかし多分いい環境だと思うんですよ。俺めっちゃいいと思う。俺羨ましいもん。これに関してはちょっと喋りたいなと思ってて、はい、要は同じ状況じゃん、俺のハーレムファーストもネクストも、要はハーレムからの姉妹店だったよ、入り口はさ、はい、びっくりしたもん。はい、俺のハーレムファーストの箱と、はい、ネクストの箱、はい、俺レベル違すぎないっていう。いや、そうですね。たまたま多分拡大点が、まあまあまあ、フィニッシュもあったと思うし、空いたから、みたいなのもあると思うんですけど、でも期待も込みじゃない、ね、だって会長ね、バカじゃない人だから、もちろんだから多分失敗するものに金かけないと思うのよ、はいはい、でも進展であの箱を任せるってことは、はい、誰に任せても大丈夫だなっていうのがあったから任せたと思うね。まだなんか当時のファーストの、ゆうやさんの形よりかは僕はもうちょっと下なんで、取締役でプロデューサーでレイさんが代表が今入ってくる。ああ、そうなんだ。で、現場は基本的にいないんで、まあ、現場で言うと僕がトップって感じです、ね、うんうんうん、でも変わらないんじゃない、結局同じだと思うよ、うん、でもどうやろうね、今やったとしても俺あんま変わらないと思う。俺はずっと当時のままの感覚だから、はい、やっぱり自分が売らなきゃいけないし、最初は見せなきゃいけないし、僕だからネクスト出すってなって、めっちゃ落ちちゃったんで、やばーと思って、めっちゃ焦りましたね。あ、だから見せ方によるんじゃん、そのダイヤの場合って数字で見せるタイプじゃないじゃん、どっちかというと俺と同じタイプだと思うよ、まあ、ある程度売ってて、はい、っていうタイプだったから、そこはそんな心配なくていいんじゃない。多分ダイヤについてくる子たちって多分売り上げじゃないでしょ、まあ、そこからじゃない、あのなかなかすごい落ちたんですよ。あ、そんなに？落ちました。そう、俺の想像以上にってことか。ハーレムの当時の感動詐欺順ぐらい。え、マジで？はい、6月ぐらい、多分そこまで落ちて。あ、そうなんだ。やばーってなって、病んでる暇とかも特になくて。そうだね。はい、まあ、初回も頑張り、でもなんかやっぱ大きかったのは YouTube ですね。あー、 YouTube から来ていただく姫が増えて、でネクストにその来る男の子も3人ぐらい僕の YouTube 見て入ってくる。めっちゃいいね、はい、へー、 YouTube マジでやっててよかったなって感じです、それがあって最近ちょっと売り上げも本数も戻ってきたって感じです。めっちゃいいじゃん。あとはその KG9 っていう、あ、そうね、あれもあるね、はい、マネージャーなんで、あれがどこまでいけるかで変わってくるのかなって、それはちょっと期待はあると思う、はい、確かに、ね、その進展の一番の悩みって、はい、絶対ね、これ人数だと思ってて、はいはい、数字って別にさ、下がってても上げればいいだけだけどさ、はい、人ってさ、無理じゃん、はい、で俺のそのあれのファーストもそうだし、オーバーもそうだけど、何に困ったかって俺数字で困ったこと一回もないのよ、はい、全部人数なの、ほんと人がいれば絶対もっと伸びたのにとか、多分人集めだと思う、一番難しい部分が。からオープンまで2ヶ月なんですよ、うん、集まってきても、やっぱちょっと違ったなと思ってやめていく子も多分出てくると思うんですよ。まあまあそれはね、私そここらえて進展に行ったら環境がかなり変わるんで、そうだね、そこでも多分出てくるのかなっていうのはあるんで、僕の中でやっぱ15人ぐらいは最低ラインって考えてるんですけど、そうだね、あの箱やったらそれは普通だね、はい、でも、まあ、そういうのを考えたらやっぱ20人ぐらいでスタートできたら一番理想だ、超最高じゃん、はい、だってハーレムバースト思い出して9人だよ、KG ないんだよ。いや本当そうですね。でもそっから結構入ってきましたよね。ああ、まあ、まあ、来た。あの時ってホスト TV とか結構多かったじゃないですか。あ、そうね。今なんかそのラン社長の YouTube 見てとか、ローランドさんのやつだったり、個人の YouTube 系で来るようになったんで、KG のそのなんですか、力出てきてるのかなっていう。でもそこだけじゃない、進展の大変さって言ったら人数だけだと思う。そうですね。あとは逆にだって進展経験したわけじゃん、3ヶ月とちょっとぐらい、はい、だからその時に感じたものっていっぱいあると思うよ、はい、要はついてく側としてね、はいはい、それをこの後来るメンバーに同じ思いさせないようにしてあげようっていうのがあればいいんじゃない。いやでもやっぱ立場があの時とやっぱかなり違うんで、気持ちもやっぱかなり違いますね、うん、あとそのやっぱ期待もあるじゃないですか。そうだね、あの時は僕が期待してたんで。あ、逆にね、はい、あ、はいはいはいじゃないですか、夢と希望を抱いてみたいなあったんですけど、そうだね、次は僕が期待に応えなきゃいけないというか、ある意味行かなきゃよかったなってやっぱ思ってほしくないんで、まあそれはそうだな、はい、やっぱ進展ってやっぱ上がりやすいっていうメリットしかないじゃん。そうですね、そこだと思うんだよね、はい、やっぱでもハーレムみたいな大きい店だとさ、頑張っても頑張ってもやっぱ上突っかえてるし、はい、っていうんじゃないじゃん、進展の場合って。もうやったらやった分の結果出ると思うんですよ、はいはい、そこがどこまでそのこう説明できるかとか理解してもらえるかだと思う。当時のハーレム倍ぐらいの規模と売り上げになったじゃないですか。そうだね、だからその分その満足度みたいなのもすごいんですよ。だって初回俺ら帰られてたじゃん、初回来て1時間いなかった、行ってくれなかったもんね、最初ハーレムファーストで。そうっすね、そうだよ。そのレベルなわけだから、初回帰られるって
どんな店って思ったもん俺。あれで俺毎回謝りってさ、でもそっからね、俺らの今があるから、はい、そうですね、多分ガヤたちもうまくいくと思うよ俺は。で、オーバーって今どれぐらいですか？次の2月で1年になる。ファーストが来月で3年。どうですか、オーバー？あ、オーバーは順調やね。ファーストのオープンと比べたら超順調。やっぱでもそれはなんですかね、経験が生きてるんですか？人だな、やっぱ。あ、レオ。レオ。あ、やっぱり連れてく人間だったり任せる人間ってすげえ大事で、うん、俺もそのファースト出した時に思ったんだけど、もっと考えるべきだったなって思った、あの時は行きたいところ連れてっちゃったり、はい、じゃなくてやっぱり仕事だっていうのを俺忘れてて、ちゃんともっと話すべきだったんだ一人一人と、でこんだけきついことあるよ、あこうだよ、それでも行けるかっていう話をしっかりしたくがよかったなって。あ、レオはそれをしたんですか？その したレオにはめっちゃした。それでもあいつやるったから任せない、はいはい、逆にやめた方がいいまで言った俺、逆にファーストで代表になって俺がオーバー1からやるよって言ったの。でもレオは俺がやりたいですって言ってくれたから、すごいですね。だから任せた。だからそれぐらい話した方がいいと思う。例えばチームだから行きますとか、あのハーレムだとちょっとくすぶってるんで行きますとかのレベルだったら俺は連れていかない方がいいと思う。僕もそれも話してて、話した上がるっていう本当そのメリットしかないよっていうようなことを伝えて、と自分自身の成長のために行きたいって言って、嬉しいですよね。いや、はい、それはめちゃめちゃ嬉しいよ、はい。僕その去年1億だったり1000本とか呼べて、すごいホストとしては忙しいみたいな感じじゃないですか、けど去年の 5,6 倍ぐらいマジで忙しくなったんですよ、デジナインのやつとかとその進展のタイミングがすごい被ってるんで、なんですけどやっぱこうあんまりこう気持ちに下がってなくて1回も、僕でも去年プレイヤーだけだったじゃないですか、ほぼ SNS も何もやってなかったんで、あ、そっかそっか、時間はあるんですよ、なんか考えるんですよたくさん、毎日も家に帰っても猫見つめながらずっとこうやってやるだけで。でも今はマイナスなこと考えれば多分いっぱい出てくるんですけど、あんまりなんかそういうのなくなったんで、そんなんやってみないと分かんないじゃんにも今年はなんかどんどんなってって、あ、そうね、そうなんか考える時間もそんななくて、家帰ったらもう疲れた寝るみたいな、俺もでもそれに近かったかもしれないな、なんか俺も考えても変わんないってタイプだったから、もうやることやることやるしかないだったし、でも提案の時より今の方がしんどいって俺は思う。いやそうっすよね、自分のさ数字でさ売れれば嬉しい、下がったら悔しいんだけど、店持つと自分の一人の嬉しさと悲しみが今度は人数分の嬉しさ悲しみになるから、はい、嬉しいことは超嬉しいんだよ、はい、1人以上の十何人分の嬉しさがあるわけじゃん、はい、でも逆に辛いことも十何人分の辛さが来るわけよ、はいはい、で辛い時に出せないじゃん絶対に、はい、要は自分らについてくる人間ってみんな辛いじゃん、はい、売れない子はいつ売れんだろうなって辛いと思うし、売れてる子はさプレッシャーもある辛いじゃん、そこで俺がさ、いや辛いって言えないじゃん、言えないですよね、だからこれ俺すごい、それが一番苦労したかも、誰にも言えなかった、だから常に元気でいなきゃいけないし、でもそれだけ一番きついのが、楽しそうですよねとか、うまくいってますねって言われるのがすごいしんどくて、あ、それが逆にしんどかった。でもやっぱ SNS 上でそう見せるのもうまいですよね。うん、そうだね、はい、楽しいとか、うまくいってるっていうふうに。そうそうそう、ユーザーにお金もよくありますか？ない、僕もないですよ、うん、俺は自分はもういいかなって感じ、金はあんたそんな持ってないんだけど、それぐらい持ってるでしょって言いたいですね。言ってたじゃないですか何年か前、全然ないからお金の欲はもうないな、買い物とかも全然しなくなったんですよ、最近やっぱそのチームを持ってるのもそうですけど、やっぱ後輩の結果が出るとめちゃくちゃ嬉しいですし、ゼロだった子が賞金100万売るようになったらやっぱめちゃくちゃ嬉しいんですよ、そうね、分かる分かる、そういうところがやっぱ喜びを感じるようになってきて、そういう面でもやっぱこうチームの大きくしたのがお店じゃないですか、チームをうまく機能できてたら本当それこそ延長戦だと思うから全然できると思う、結構だから多分なんですかね、ゆうえさんイズムみたいなの多分結構あるんで僕の中では、あ、チーム同じだったもんね、はい、やっぱポストの上司としていろいろなんかその時にこう学ばせてもらったのはゆうえさんだなってなるんで、結構だから僕が下の子に伝えてたりあれしてるのは、ゆうえさんのも結構教えてくれたことがあります、ね、嬉しい、はい、その子たちの名前教えてすぐ LINE するわ、全部俺の、やめたんかい、やめたんかい、でも結構でも今でも10人ぐらいチームの子います、すごいね、はい、いいじゃんいいじゃん、自分の中の今不安はあるの？進展に考えないようにしてます、あ、でもあるはあるんだ、いっぱいありますね、それでは、従業員もそうですし、いろいろありますね、いやでもやってみたら、はい、本当に不安って全部消えると思う、やっぱやる前だから考えちゃうじゃん、スタートしたらそんな暇ないマジで、これだけは気をつけとけとかやっとけみたいなとこあります、ちっちゃなハテナが大きくなるじゃん、最初は、そのちっちゃなハテナを消していく作業が大事で、やっぱり最初の進展の時絶対あるんだ、ちっちゃなハテナが、そのダイヤさんうざいなとかじゃなくて、え、ちょっとダイヤさん何考えてるのかな、ちっちゃなハテナが絶対出てくるわけ、そのちっちゃなハテナに気づいて消してあげるっていう作業をしていけばいいんじゃないかなと思う、でも僕の思うトップの人たちって
嫌われ者だと思ってるんですよ、うんうんうん、けど、ゆうやさんってそうじゃないかったと思うんですよ、うん、それがなんか、やっぱすごいなっていうか、結局、お店を良くするためにいろいろ外でも動き回ったり考えたりとかして、うんうん、でもそれでもちょっと不備があったら代表これやってないじゃないですかって多分言われるような存在だと思うんですよ、うんうんうん、あんまりでもそういうの多分言われてるイメージないんで、あー陰でめちゃめちゃ言われてるだから僕今ファーストさっき言った時めっちゃ言ってましたマジかよ早いな早いなほぼいなかったっすねいなかったでも何か言う時には絶対クリカンを作ってから言うようにはしてる。その、うん、例えば新人入ってくるじゃん、立場って関係ないからこっちの子からすれば、うん、ただたまたま偉いだけで、だったらバーンって言う前にちゃんと距離詰めてから話す、その方がさ入りやすくない？基本的に俺はなんか自分が今まで先輩にされて嫌だったことをしなかっただけで、先輩に嬉しかったことをしただけをずっと意識してたらこんな感じになった。まあでもオープンしてみてなんかこういろいろ起こったらまた相談とか。いやそれはもちろんもちろん、はい、もちろん論でございますよ、はいと思います。はい、はい、今日は見ていただいてありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、コメントお願いします。お願いします。チャンネル、あ僕がほぼ仕切ってたんですけど、このチャンネル大丈夫ですか？あ、うまくやってくれるから。あ、そうですか。有料もゆうやさん版のやつも撮っといた方がいいんじゃないですか？俺は初心者だから分かんないんですか、うん、俺はなんどうですか？今みたいな感じで、ありがとうございました、チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ありがとうございます。おお、笑われてるやないかい。嬉しいですよね。下手くそだって思われてるでしょ。